すかな。もう一回鳴らしてみようかな。ピンポーン。ゆりちゃん、いつ遊ぼう。何して遊ぶ？トカゲごっこ？スライムごっこ？こんにゃくのモノマネする？よし、じゃあこれからこんにゃくのモノマネ祭りね。いいよ。じゃあ10数えるからね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。あれ？こんにゃくのモノマネしないの？こんにゃくのモノマネしないの？こちょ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 。くしぐったいの？こちょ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 。こちょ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 。こちょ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 。くしぐったいの？ねえ、猫ちゃんの肉球もくしぐったいの？そうなの？そうなの？かわいいね。